しまった。私としたことが不覚だったな。サワラ姉ちゃんとカジカが家で怪しげな動きをしているから、つい自宅の方ばかり警戒していたが、こちらでサプライズとは。もともと私は誕生日の祝いなどささやかでいいし、それで嬉しいのだが、しかしこの暑い中みんながこんなに豪勢な飾り付けをして祝ってくれるのは素直に心から嬉しいと思う。このバースデースタンドもとてもいいな。子供連合のみんなが作ってくれたのか。私はまだ自分がアイドルに向いているとはあまり思えていないが、しかしアイドルになってみんなと出会えたことは本当に良かったと思っている。支配人にもだ。いつも感謝している。かけがえのない時間をありがとう。ありがとうみんな。まだまだ未熟な私ではあるが、これからもよろしく頼む。